はい。今日は6月の20日、自然の6年目の畑にやってきています。今日はこちらの6年目の畑に、今日まで育苗を進めてきている、鷹の爪、あとはシシトウの植え付けをしていきたいと思います。で、前回まで鷹の爪はまだまだ姿が小さかったこともあって、もう少し苗を大きくしてから畑に出していきたいなと思って、これまで育苗を進めてきたのですが、もう種まきからは、とても時間が経っていて3月の24日からなので、今日が6月の20日なので3ヶ月弱の育苗期間となっています。過去最長の育苗期間で、今年はここまで育苗を長く進めてきた苗が、育っていくのかというところ、試していきたいと思います。で、こちらのまだ姿が小さく見える、このあたりの子たちが、鷹の爪となっていて、あとは前回まだ小さかったシシトウ、ピーマンのいずれかだと思うのですが、こんな感じの姿、となっています。もうだいぶ種まきから時間が経っているので、種まきからのニスに比べるととても姿が小さいのですが、無事に活着して育ってくれるといいなと思っています。そして今日植え付けていく畝は6年目の畑の4つ目のこちらの畝に植え付けていきたいと思います。で、こちらの畝は前回までオクラを2回巻いていて、1回目巻き直して食べられてしまって、2回目先日巻き直しをしたのですが、巻き直しも全て食べられてしまった畝となっています。ですが、そのオクラが、の芽が食べられてしまうというのは、養分があるかないか、そういうところは全く関係ないと思うので、むしろこちらの畝は、豊かになっているのではないかなと感じるので、今日はこちらの畝に定植をしていきたいと思います。それではまずは定植をしていく準備を進めていきたいと思うのですが、もう今日は一旦オクラの作付けで冬の草を押し倒してあって、で、点巻きの点もこうして土が見える状態に見せてあるといった状態なので、このまま、この状態のまま、ちょっと気になるギシギシとかはカットしながら、一筋切り込みを入れて、草をかき分けていくという作業をしていきたいと思います。でもやっぱり6年目の畑は、冬の草を押し倒した後、だいぶ早い時期に押し倒していると思うのですが、こちらのオクラの種まきは、5月の17日だったか、それぐらいの時期に押し倒されたイネ科の草というのは、ヒコバエがとてもすごく生えてくるということが観察できていて、これはちょっと面白い観察ポイントかなと思うのですが、こんな感じで結構ヒコバエが生えている5月の17日頃なので、まだまだイネ科の草が種をつけきっていない時期に押し倒すと結構ヒコバエが生えてきているのに対して、先日までのさつまいもの定食だったり、あとはナスピーマン類の定食だったりで押し倒した、もうだいぶ遅い時期に押し倒した冬の草からはあまりヒコバエが生えていないといった。なので畝の姿もとても枯れ草の姿になっているといった。
冬の草の枯れ色になっているといったそうした姿になっています。で、ちなみに前回植え付けたピーマン類、ぐぐっと大きくなってくれている様子も確認できます。また後日、夏野菜の様子でお伝えしていきたいと思います。それでは今から植え付けをしていく準備をしていきたいと思います。
はい、今、植え付けをしていく準備が整いました。今回は前回のオクラのような点巻きではなく、筋巻きにしていったので、こんな感じで、一筋、この幅の土が見えているといった状態になっているのですが、もしかしたらオクラも点巻きではなく、この筋巻きにしておければ、だいぶ風通しが良くなると思うので、もしかしたら虫の被害も減っていたかもしれないなといったことを思ったりしました。で、ちなみに最近は冷気で草をかき分けているのですが、結構その冷気で草をかき分けると、この一筋刻みを入れていったところは、この筋だけなのですが、その周りの草たちも結構、なんていうか、根っこごと、ぐっと冷気で、力を入れて、草をかき分けると、草たちも、生えている草とかの根っこも少しズルズルっと抜けてくれたりして、だいぶ広めの幅を出していくことができるようになってきたので、最近は。なので、この巻き方でオクラ巻いておけると、風通しがある程度良くなって、だいぶ良くなると思うので、そこから虫たちの活動の影響も合いづらくできるのではないかなといった、そんなことを思ったりもしました。ですが、毎年、虫たちの活動がとても盛んな年というのは、そうした種の巻き方をしたとしても、本当に一気に食べられてしまうということになってしまうので、一概に、こうということは言えないのですが、そんなことを思ったりしました。それでは今から、植え付けていく筋に、もう苗たちを並べているので、こちらの苗たちを植え付けていく様子、見ていただきたいと思います。
今、ピーマン、シシトウ類すべて植え付け終わりました。植え付けた後の姿は、今回も、やっぱり6年目の畑は、草のボリュームがとてもすごいので、この植え付けをした後の敷草も、もう困らないぐらいたくさんある。そんな環境になっていました。もともと生えていた草を敷草にしていって、たので、もう、植え付けたピーマンの姿は、本当によく探していかないと見つけられないといった、そんな姿に、畝の姿になっているかなと思います。で、あとは、最後に今日は補いを持ってきていたので、補いをパラパラと振りかけてあって、そんな感じ。この後はもう6年目の畑の力を信じて、無事に活躍してくれるのを、待つことになるのですが、今年はこの、もう育苗期間3ヶ月弱くらいかけた、鷹の爪、あとはシシトウが、どのように育っていくのか、もう時期も6月の20日なので、もうそろそろ7月。こうした時期に植え付けた苗たち、どのように育っていくのか観察していきたいと思います。で、ちなみに明日、今日、夕方頃から雨が降って、台風が7号が来ているのか、その影響かわからないのですが、大きな雨が明日、にかけて続く予報なので、今日に合わせて定食をしていきました。それでは今日はピーマン、シシトウ類の様子、定食の様子見ていただきました。